さあここまでは、まあ、山本昌選手、もう選手って言っちゃいました先ほど素晴らしくてですね、ですが山本昌さんに技術面、特にメンタル面、と聞いていきましたが、山本昌さんにとって何か自分の野球人生を変えた、まあ、出会いだったり経験だったり行動だったり、まあ、そういったものを何かあればぜひ皆様に教えていただきたいんですが、いや僕は多い方だと思いますけどね、まずね、実は僕小学校中学校補欠なんですよ。あ、そうなんですか。はい、そういう意味でも、プロ入ってからも5年目が初勝利で、そういうのもおそらく名球会に、ね、入らせていただいているわけですけども、はい、名球会の中でも一番遅いんですね、うん、名球会に入ったようなピッチャーって3年目までに必ず1勝目勝ってるんですけど、僕5年目なんですよ、はい、そう考えるとね、いろいろこう、まあ、いつもねこうレベル的にギリギリのところで、うん、やってきて、はい、なんとか上にすくってもらってプロにも入れて、そして2軍でずっとやってましたけども、なんとか頑張って最後の最後1軍に上がれてっていうね、はい、またそこからちょっとこう試合で投げれるようになって活躍できるようになってとい こう段階を踏んでるわけですけど、僕はすごく恵まれてるのが人に恵まれましたね。人に恵まれた、はい、はい、いつも厳しい時にいい人に出会うということがあります、はい、まあ、高校時代もね、あの加重監督という、はい、素晴らしい監督に支持しましたし、高校時代の、はい、あの方でよかったなってね今も思いますし、はい、やっぱり僕は自分ではねそう思ってなかったわけですけど、加重監督は当時からこの子は将来プロに行くから、はい、それを意識して指導してるって周りに言ってたそうなんですよ。そうなんです。って、甲子園にも行ってないしね、ただまあ僕らに気づかれないように、僕に気づかれないようにね、そのようにこういろいろやっていただいたというね、はい、ところはありますし、はい、まあドラフト5位でしたけども、プロに入れたっていうのもやっぱ加重監督のね、はい、おかげかなと、いうふうに思っていますんでね、まあ、これも一つこう、はい、たくさんこう自分の変われるところ、変わり目っていうのはありましたけども、もともとは中学ね、小中補欠で、ね、高校で野球するのもどうしようって思ったぐらいの人なんなので、はい、まさかねプロになれるとは思わなかったですけども、うん、でまたプロに入っても5年間ね、4年間こう全く一軍での、はい、活躍ができなくて、うん、そうですね、5年目に立浪君がドラフト1位で入ってきましたけども、はい、彼の半分の給料で契約してたんで、ね、18歳の子よりもその22歳の選手が半分の給料ってことはもう本当に首が近かったんですけどね、はい、その中でこう星野監督にアメリカに留学させていただくわけですけども、はい、アメリカで変わりましたね、うん、はい、アイクイクラさんという方に出会えて、そしてアメリカの、はい、こうシステムっていうんですかね、うん、こう日本のまず練習そして試合とい こうシステムと、アメリカはまず試合、はい、その中で練習という、うん、試合の数がもう桁違いに多かったんで、あとは人数も少なかったし、はい、その一チームもね、その中でもう無理やりでもどんどん試合使ってもらえたっていうことが、うん、すごくプラスになりましたね、はい、その中でこうアイクさんが、何か一つ変化球覚えようといっていろんなね、うん、こう大リーグの名投手のところに連れてくれたわけですけども、はい、一つも覚えられませんでしたけども、ね、たまたまそういうふうに一生懸命何か覚えたいと思ったら、その内野手が遊びで投げてたスクリューボールがね、はい、僕にこうしっくりきて、うん、まあ、そこからそのスクリューボールを投げるようになって、うん、どんどん成績上がって、その後まあ日本に呼び返してもらえるわけなんですけども、うん、まあアイクさんがねあえてしつこくこう何か覚えなきゃダメだって言ってくれてなかったらね、はい、そういう気持ちもなかったかもしれませんし、このアメリカでその日本だとねなかなかその2軍までしかないですから、はい、その1軍の調整当番であったり、そのそういうものも含めてね、なかなか若い選手にはチャンスがないわけなんですけども、はい、アメリカでね、ずいぶん試合経験させてもらいましたんでね、そういうのもいろいろ含めて本当アメリカに行かせてもらってよかったな、まあ、そこまでやっぱ星野監督もそうですし、はい、まあ、アイクイカルさんも、本当に恩人として、はい、思ってます、はい、
特に山本昌さんからよく聞くのは、中日じゃなければこんなに長いことできてなかったっていうのは、うん、まあ、いろんなテレビの取材だったりで聞くんですが、それも人の出会いっていうのも大きいですか。そうですね、またその中日ドラゴンズっていうのはね、そのまあ、あのまあ第三の都市の名古屋という、愛知県の名古屋というところでね、はい、またあのファンの方がねすごくこう、優しい方たち、熱狂的なんですけども、うん、その優しいというか塩らしいというかね、はい、温かいというか、はい、そういうところがある方があるので、ね、うん、でまあ、球団もそういう体質のところがね、まあ、それが甘いと言われるかもしれませんけども、でもそういう、こうファミリー的なね、チームで、僕があの、32年やっぱ野球やるのもドラゴンズだったからこそというふうにね、はい、思いますんでね。そして僕の方も、フリーエージェント何回も取得しましたけども、まあ、でも一度もね、こう宣言せずに、まあ、ドラゴンズでキャリアを終えれたんでね、はい、まあ、あのそれはあの私自身も居心地が良かったし、うん、そのファンの方もね、非常に高くね、ダメな年でも、こんな50近くになってもファンの方すごい声援してくれたんでね、はい、まあ、そう考えるとやっぱドラゴンズじゃなかったらダメだったなっていうふうに思ってます。うん、で特に星野監督、それから落合監督、山田久志監督、さまざまな監督の下でプレーされたとは思うんですが、まあ、特に印象深かったシーズンだったり監督の言動だったりあったら教えていただきたいんですが。そうですね、まあ、僕はでもやっぱ星野監督っていうのはね、やっぱそう先ほども言いましたけども、すごく影響力があった方ですし、うん、あとまあその後高木監督の時にね、はい、10.8 っていうのを経験して、そうですね、はい、あの 10.8 は本当に悔しかったんでね、うん、今思えば高木さん一回胴上げしたかったなっていうのはね、これはもう本当に悔しいなっていうね、高木さん2位は何回もあるんですよ、はい、そう考えるとね、一回優勝させたかったなっていうのは今でも思いますね、うん、はい、あの高木さんにはそうですね、星野さんの時は当然叱られながらね、野球やりましたけども、はい、でも叱る人しか使わないので、あ、なるほど、分かりやすかったなと、投げて打たれて叱られれば次も使ってもらえるなっていうふうに思って、うん、いつもあの練習してましたから、はい、まあ、そういう意味では僕は星野さんやりやすかったな、あの叱られましたけどね、はい、高木さん自身はもう高木さんの時はですね、もうあの僕を大人として扱ってくれる、うん、監督だったので、はい、これまた非常にやりやすかったなというふうに思います、はい、まあ、高木監督の頃がキャリアハイのシーズン2シーズン連続で続けましたんでね、はい、うん、そう考えるとあの時に優勝させたかったなってのは本当に悔いがありますよね、うん、はい、あとは、まあ、あの山田さんであったり、まあ、落合さんもあの監督しましたけど、まあ、落合監督の時はねもうチームも強かったし、まあ、あの落合さん、落合監督のその洞察力っていうのかな、先見る目ってのはやっぱちょっとそれは恐ろしいような、はい、感じがしましたんでね、だからまあああいうところで強いチームでやっぱ最後やれてたっていうのはね、あと一つその落合監督に感謝してるのは、同じぐらいの力ならベテラン使うような節があったんですよ。普通は同じなら若い選手使うんですけど、はい、こういう優勝争いの時は同じような力ならやっぱりベテランの方がね、はい、そういう時って力が出るっていうような、話されてる時があって、はい、ですからそれをねこう励みに頑張ってきてね、何回も優勝争いの中でマウンド立たせてもらいましたけども、はい、そういうところもすごく助かったなというふうに思っていますけどもね、まあ、そう考えるとでも恵まれたね、32年やって監督をやられた方が6、7人しかいないので、そう考えるとね恵まれてるなというふうに思いますね、はい、はい、まあ、ちょっとドラゴンズもちょっと10年ほど厳しい時期が続きましたが、その中でも山本昌さんは、まあ、年長組といいますか、その中でやってこられましたが、その時の、まあ、現役時代の何かお話あれば嬉しいんですが。そうですね、まあ、僕が引退してね、うん、5年ぐらいちょっとダメだったんですけども、うん、そうだな、まあ、僕らがね、こう一つこうレギュラーがね長くやったんですよ、はい、みんながね例えばこんな洗い場でも、はい、まあ、まあ谷繁星でもね、はい、本当にあの森野でもそうですけども、うん、長く結構活躍して中心選手として、であのその選手たちが
そのみんな頑張ったんでね、下からなかなか入る隙がなかったんですね、うん、だその世代交代じゃないんですけども、はい、その上の壁が分厚すぎたっていうのはねちょっと感じますね、うん、はい、だからその空いた時に経験のない人がボーンって一気に来てしまったんで、うん、やっぱりそのピッチャーより野手の方が時間がかかるんですよ、絶対に、はい、こう経験積まなきゃいけないんでね、ピッチャーってこういいボール投げれればキャッチャーがリードしてくれるんで、はい、なんとかなるんですけど、バッターって自分でバッターボックスでね、うん、考えていろんなこと対処しなきゃいけないんで、サインは出ますけど、はい、ほとんどのところは自分で打つ、うん、わけですよね、はい、それが2軍から1軍に来て球のキレは違うし、うん、ね、制球が違う、コント、ね、変化球のキレが違う、そういうものも全て含めてそれも対応していかなきゃいけないんでね、やっぱ経験が必要なんで、うん、そういうところで少し乗り遅れたかなっていうね、ドラゴンズはね、はい、まあ、そこが、僕は低調の原因だったかなとは思いますけども、うん、やっと、今年のドラゴンズっていうのは内野のレギュラーもね、ちょうど中堅ぐらいに入るところ で、ね、いい内野陣になりましたし、外野もね、楽しみな選手も出てきていますしね、はい、ピッチャー陣はまあ相変わらずいい感じで推移しているので、はい、うん、まあまあやるんじゃないかなというふうに期待してます、はいはい、今シーズンはね、はい、特に今年ドラゴンズのどこに期待すれば。そうですね、正直言うと優勝、まあ、ここからちょっと評論家の話になりますけど、いえいえ、優勝のある、優勝できる戦力持ってるのは今のところ3チーム、あとは他の3チームはやっぱこの未知の戦力、うん、ね、まだ来日してない外国人選手がすごかったり、はい、若手でちょっとすごい伸びた選手がいたとか、そういうちょっとこうものがないと厳しいなっていうチームと3-3に分かれてるんですね。念のために聞いても大丈夫ですか？だから巨人、阪神、中日は今の戦力を上手に使えばなんとかなりそう、はい、だ広島と DeNA とヤクルトは何かこう、うん、何人か外国人選手であったり、ね、ベイスターズなんかまだ外国人も来れてない、そうですね、状況でね、そういう新戦力であったり、まあ、去年の DeNA ならこう佐野君のような選手がもう一人二人出るとか、はい、うん、スワローズにいつもやっぱピッチャーがね、うん、奥川君とか、はい、ああい こうドラフト1で入った、入江君だったかな、かな、フルトの1位、ね、多分そうだよね、ああいうピッチャーがね、はい、こう、はい、2桁勝つような活躍したりね、そういうのがあってやっと上に引っつけるかなっていう、ね、ふうに思いますので、現状ではやっぱちょっと A クラス、はい、B クラスは今評価がはっきり分かれてる気がします、はい、ただ野球って分かんないんで、うん、やっぱこの、スワローズなんかも打線はもう本当に怖い打線組めるし、ね、ピッチャーが一人二人ポーンといいやつ出てきたら、はい、上位に食い込む力あると思いますんでね、カープなんかでもね、うん、鈴木誠也選手中心に打線は全然悪くないですから、はい、そう考えるとピッチャーがね何かスッとこうしっかりしたら当然上位に来る力を持ってると思うんでね、はい、森下投手が昨年来たようにね、うん、今年の ドラフト1位がああいう風な活躍したら当然 A クラスに入るでしょうし、社会人の栗林投手も、そうですよね、はい、だから、まあ、そういうものがちょっと不確定要素がある中でっていう話になりますから、はい、まあでもどちらにしても現状ソフトバンクとかね、うん、あの辺とはまだ差があるというふうに思って、いいと思いますから、セ・リーグの球団頑張ってほしいなというふうに思います、はいはい、最後に、一つ聞かせてください。それこそスワローズの投手陣の話も出ましたが、今最年長石川雅規投手が、うん、まあ、40代200勝を目指して頑張っています。で、石川選手はロッカーに山本昌選手時代の勝ち星の数をロッカーに貼ってるんですよね、はい、うん、そうですね、はい、この前ちょっと話しましたけど、うん、去年ちょうどね、彼が苦しんでる時に電話したんですよ、はい、ね、まあ、頑張れよと、うん、大丈夫だという話をして、はい、まあ、その後にちょっと一つ勝ってくれたんでね、良かったんですけど、やっぱりあと27勝かな、あとね、それぐらいになりましたんでね、はい、まあ、ぜひね、なかなかこう今の野球で200勝、試合数は増えましたけど、うん、200ってね、なかなか難しいと思いますけども、痛くないとかね、もう投げれないっていうならあれですけど、投げれるうちはね、諦めてほしくないなって、ね、はい、彼ももうスワローズ一筋でこれだけの年数頑張ってきたんでね、スワローズの方も大事にしてくれるでしょうし、ファンの方もね、非常に応援してくれる選手なんで、そうですね、愛されてますよね、うん、だぜひね、はい、
僕はあの彼のことはあのマサ君って言うんだけど、マサ君、はい、マサ君にはね頑張ってほしいなっていうふうに思いますけどもね、はい、ぜひともね今から 3,4 年かかってもいいんで、はい、到達してほしいなと、うん、3,4 年そうだね 3,4 年だと平均7勝か8勝しなきゃいけないですからね、まあ、それぐらいの気持ちで頑張ってほしいですね、うん、はい。さあ OB クラブ公式 YouTube チャンネル4月投手部門、山本昌さんにいろいろと教えていただきましたが、ここでプレゼントのご案内です。さあ今かぶっていらっしゃるキャップに山本昌さんの直筆のサインを、はい、じゃあ書きますね、はい、はい、書きまして、はい、抽選でプレゼントさせていただきたいと思います、はい、詳しくは概要欄をご覧になってください。いや山本昌さん本当に今日はもう何か YouTube らしくない話を何かね、正直ねあの技術論なんでね、僕はあのまだ触りなんで、うん、あのもっとあの聞きたいとかね、もっといろんなこういう話聞きたいっていうのがあったら、はい、もう OB クラブにリクエストしてもらえばまた来るので。本当ですか、はい、まだね、まあ、本当触りですよ。キャッチボールもね、もっともっといろんなね、コツとか、そういうものもありますので、今日はもうざーっとね、はい、こう一晩まとめにしてお話ししましたけど、はい、実際はねもっともっとねこういういい場所あるならね、例えばその OB クラブね、プロ野球の OB がいっぱいいるんだから、こういうところで野球教室したりね、小さなねこう抽選でね20人ぐらいならやれるでしょう。いや、ね、十分できますね、ね、そういうのもやってもいいし、はい、まあ、あのなんか質問とかあったらぜひ、はいはい、送ってくれれば答えますので、はいはい、ありがとうございます。さあ今後プロ野球 OB クラブチャンネルでは各テーマに分けてさまざまな配信をしていきます、皆様ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。さあ今日は山本昌さんにご一緒いただきました、今月4回分ですね、ありがとうございました、はい、どうもありがとうございました。今日は、新興園にあるセノンスポーツゼロに来ました。 OB クラブベースボールメディアで、ここを使わせてもらってます。こんな施設もあります。疲れた後は酸素カプセルで癒しましょう。じゃあね。一緒だわ。セノンスポーツゼロにスピードガンが導入されました。101 107 110いきます。111ピンピンピン。